こんにちは、アンドステディ小野崎です。このチャンネルは足が痛い、足にアウプスが見つからない、O脚やむくみを改善したい、そんな女性のためにお届けをしています。はい、今日も参ります。足元づくりの基礎講座、8日間のメールセミナーに寄せられたお悩みです。こちらに対して Q&A 方式でお答えをしてまいります。それでは、まずですね、こちら、自分に合った靴を見つけたい。アーチが崩れているのを感じる。余分な筋肉を使っている気がする。正しく歩いて足痩せしたい。はい、非常に問題を的確に捉えていらっしゃいますし、改善策もご自身で、ね、お分かりですから、あとはきちんと足を測って、靴作られたらいいと思います。ただやっぱりその落とし穴としてはですね、その合う靴を買っただけじゃダメなんですよ。ね、その合う靴をですね、まず正しく履くということと、あとはしっかり歩くという、この2つをですね、やらないと足は改善していきませんのでね、そのあたりご注意をいただきたい。買って、安心しちゃう方っていうのはとても多いです。うん、でもお守りじゃないんでね、ちゃんと履いて歩きましょうというところで、お話をさせていただいています。はい、それでは次のお悩みです。パンプスが好きでよく履くのですが、かかとがパカパカとなり、不格好なのが悩みです。調べると、開中足、こんにゃく足、さらには中指下あたりにタコがあります。痛みはないですが、何かのサインでしょうか？はい、サインです。ということで、これはご自身でおっしゃるように、開中足です。開中足というのは、有名な扁平足というのは、このアーチのですね、内側のアーチが落ちたのを扁平足というんですけど、この開中足というのは、この横アーチですね、ここが落ちたものを開中足と言います。で、通常、これが正しい状態で、こう、ちょっと弓なりになるわけですけど、ここがここに落ちるわけです。落ちて、ここが地面についちゃうことを開中足というふうに言います。うん、アーチが、こうやって落ちるということは、つまり骨を束ねる筋力が弱いということですから、アーチトラブルの根本的な一番のスタートと言ってもいいんじゃないですかね。でこれ見て分かるように、ここ落ちると指が浮いてくるような仕組みになってますから、人間の体っていうのは浮き指も間違いないでしょうし、でこちらこんにゃく足というふうに書いてありますけれども、こんにゃく足、体重かけた時とかけてない時の差が大きい足を、こんにゃく足と定義をするなら、おそらくそうなっている可能性が、高いんじゃないかなと思いますね。ですから痛みがないっていうところが、ポイントですけど、痛くなってきたらこれはもう病院に行かなきゃいけない話になってくるので、今の段階で何かしら対策を打った方がいいでしょうね。でもこれ削っちゃダメですからね。削るのはもう対処療法でしかないですから、根本療法としてはこのタコを地面から浮かせる、要するに正しい形にね、足をしてあげることで、このタコはね、どんどん薄くなっていきます。もうこう身を守る必要がなくなれば、皮がね、こう飛行してタコになってくるわけですけれども、これが不要になってきますから、まずそういう靴にちゃんと履き替えて、しっかり歩くということを徹底されたらいいんじゃないかなと思います。はい、はい、次、自分に合う靴に出会ったことがない。右足だけ O脚気味で違和感を感じる。昔ほどではないけれど、かかとがカサカサする。ヨガのインストラクターなのに足指のパーがうまくできない。特に小指がなかなか動かない。はあ、なるほどね。これはあれですね、オリンピック選手でも外反母趾の人いましたから、そういうことなんだと思いますよ。体を鍛えるということと足を鍛えることっていうのは全く別次元の話になってきます。やっぱりね、自信持ってね、毎日トレーニングしているような方がうちに来て、やっぱり足が非常に良くないよと言ったら、ちょっと怒り出しちゃったっていうこともね、あるぐらいですから、全然別物って考えてください。で、足指のパーがうまくできないっていうのはですね、いいことないですね、いいわけないですね、動かしてないっていうこの結果なのでね、これはもうお風呂とかで、温まった時にしっかりとこの足の指の間に手を入れてですね、この関節を緩めてあげるようなことをね、毎晩やってあげれば、そこそこ動くようにはなっていくんじゃないでしょうかね。
で、このかかとのカサカサっていうのもね、気になりますね。これ結局、まあ、血の巡りが良くないということの証左なので、いいことではないです。あとは、右足だけ O 脚気味。ってことは、右だけなんかちょっとおかしな足の動かし方をしている、これは結果ですから、O 脚っていうのは。左はまっすぐなんですよね。で、右が O 脚っていうことは、右に何かしらのトラブルがある。右足の方が多分細くて、靴の中でいつもこうゆらゆら動くから、不安定になって、外に体重が流れて、こういう外重心の歩き方をしていった結果、O 脚気味になっちゃったんじゃないのかな、というふうにちょっと推察するわけですけれども。これね、まず足がね、きっと左右差がありますからね、そこ環境を同じくしてあげないと揃ってこない。まずこの方は左足と右足の靴環境を揃えてあげて、この左右差が埋まってくるかというところをね、しっかりと見極めた方がいいんじゃないかなと思います。はい、それでは今回 Q&A でお答えしてきました無料のメール講座ですが、こちらトップページの左側の方にですね、お申し込みができるようになっております。はい、こちらクリックすると登録フォーム、足元のお悩みを教えてくださいというところに、ありますから、もうできるだけ具体的に、こういうことで困ってるとか、昔はこうだったけど今こうで、ちょっと悩んでるとかですね、そういうことをぜひ書いてお知らせください。週に1本はね、取れるかなと思ってますが、今ちょっと隣が工事をしているものでなかなかね、音がうるさくてですね、撮影ができてないという状況ですけれども、皆様からいただいたお悩みはどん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 溜めていってますのでね、ご回答をさせていただきたいというふうに思っております。メール講座の Q&A 最後までご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録といいねボタンもどうぞよろしくお願いいたします。